銀座で一番安いラーメン屋さんだと思う。何十年も値段が変わってない。美味しいです。はい、懐かしい味がします。安くても絶対に味は落とせない。チャーハンが一番美味しいですけど。独特の香りと味がなかなかね出ない。20年後ぐらいからチャーハン出し始めたんですね。ラーメンセット。はい、いらっしゃいませ。ラーメンセットです。ご夫婦です。感じいいですよ。すごい仲良しです。もともとラーメン屋さんだったんですか？いや金融機関に勤めててそれでもうなんつうのかな、あんまり好きな仕事じゃなくて、まあ理想は食べ物屋さんやりたいって思って、日本人が一番好きなカレー屋さんかラーメン屋ってどっちにするかって、まあ、結局女房がラーメン好きなんでラーメン屋になったんですけど、脱サラで。ストレス抱えないでやりたいことがやれる人生だったらすごく素敵なので、あ、それはいいかなっていう大賛成でしたね。スタートはね80年40年も80。一番安くて180円のラーメン屋さそれんがも法外に安くて180円、ありましたね。350円とか400円。地下で目立たないんで、お客さんのね口コミで広められたらいいかなっていう、そういう発想もあって思い切って一緒ってやっちゃった。ラ
ラーメンって基本的に一番庶民的なものであってほしいなって。まあもちろん高級ないろんなものを入れるそれもありなんだけど、私たち思うのはうんと小さい時に30円とか40円とか子供が駆け込んでって食べられるっていう感じ。ラーメンっていうのはそういうのがあっていいんじゃないか。薄利多売でとにかく80円ってちょっとなんか変だなってだからお客様がね量はどのぐらいですかとかねもう大体聞くよね聞かれますね。半分ぐらいだとこんなにあるんですから。そうでも思ってたように塾帰りの子とかが来てくれると本当に目指すところとそこで喜びでしたよね。300円になって25 5年かな、22、3年は経ってると思うんですけどね。銀座もともと大好きだったんですよ、2人とも。デートも銀座だしそうもう毎週銀座で、だから銀座の街他では出す気なかったですね。なかったね。でやっぱり雰囲気もいいし、お客さん味超えてるから味は落とせないっていうのが、おいし安くても絶対に味は落とせない、口が超えてるお客さん多いからね。ですからそういうのでやっぱり銀座でできたのはありがたかったのかなと思いますね、今考えるとね。最初の発想がどうしたら安くできるかって、そうするともう全部手作りで作んないと、チャーシュー、それからメンマ、味付けのメンマは割高ですから、全然違いますよね。あとまあ餃子ですよね、全部キャベツから絞って、手作りで、麺も全部うちで自家製麺にしちゃって。麺はその当時あまり私の好みの麺がなかったんで、主人が手作りをするってことになっちゃった結果的に安上がりになるように。女房が一番ラーメンが大好きで、やっぱり好みの麺っていうのがやっぱり細くて縮れ麺でコシがあってっていうのがその理想なんで、それに少しでも近づける努力しました
練ったやつをここへ乗っけます。よいしょ。今度ここに巻き取ってメモリをだんだん薄くしていくんですよね。だんだんきめ細かなくなってきたね。
化学調味料を使わないであっさりしたスープで、東京ラーメン、昔からある東京ラーメンが理想なんですよね。年とともにしつこいのはもうちょっと胃にもたれるんで、若い人もまあもちろん食べていただいてるんですけど、年配の方が一番喜んでくださるラーメンで、毎日食べても飽きないなんかそういうラーメンかなって思うんですよね。これ一番嬉しかったのは、その胃を全摘した女の人が、他のラーメンだとやっぱりその半分以上は食べられないんですって。で初めて言ってくれたのが、うちのラーメン完食できたっていう喜びっていうか、その後に残らないっていうのがやっぱり一番嬉しいって言ってくれたのが、あ、それでいいのかなってそれ聞いた時思いましたよね。で私たちもほぼ毎日食べてもすごく元気ですし今どうですか、作ってらっしゃって。まあまあ理想に近いかなって自分では思ってるんですけどね。進化してる感じ。いろんなところで食べながら、いやちょっとこういうふうにしてああしにしてとかって工夫してるんで、なんかとてもいい感じにこの20-30年になってきたかなみたいな毎週来てます。味がいいと思いますけど、値段も最高、安くて最高です。今日はラーメンと半チャーハン、美味しいです。はい、懐かしい味がします。ご夫婦です。感じいいですよ。すごい仲良しです。銀座で一番安いラーメン屋さんだと思う。良心的で何十年も値段が変わってない。レディースセット、誰でも好きな味だと思います。レディースセットですね。半ラーメン、半チャーハン、餃子が3つですね。結構多いと思いますよ。私の隣の方もレディースでしたし、その隣にもレディースで、まあ3つの味が味わえるっていうところがやっぱりいいと思います。チャーハンが一番美味しいですけど、まあラーメンも結構シンプルな味で美味しいですね。もともとチャーハンが一番好きなんですよ、私は。50年前ぐらいに香港知り合いがいて、連れてってくれたレストランで食べたチャーハンが忘れられなくて、で日本に帰ってきていろいろ探したんだけど、なかなか美味しいチャーハンがなくて、いつかチャーハンをやりたいなと思いながら、まかないで作っても納得できなくて、私たちが食べるといいんじゃないって思うんだけど、いや全然違うとか言って、みんな食べても大丈夫だよって言っても絶対ダメだって言って待ち焦がれましたね。お客さんに出す以上はやっぱり美味しくなかったらやっぱり出せませんから、やっぱりいろいろ研究っていうか、やっぱり作りながら工夫しながら出来上がったのが今のチャーハンかなって。チャーシューとネギだけのチャーハンで超シンプルで美味しくできるっていうのがやっぱり理想なんで、店始めてそう20年後ぐらいからチャーハン出し始めたんですね。
独特の香りと味がなかなかね出ない。でやっぱりシンプルだから余計にかえって難しいのかなって思いますよね。ラーメンセット。はい、いらっしゃいませ。ラーメンセットです。あ、すみませんね。ありがとうございます。ナマスカレー。まあ本当に人を使わないのが一番ですよね。人件費がやっぱり一番大変なんで、まあ家族だからできるっていうのもあると思いますよ。それでまあ皆さんセットメニューでほとんど頼んでいただいてるんで、できてるのかな。そうね。そうは言っても300円じゃないですか、銀座で。ええ、それで本当にいいんですか？そうなんです。もう全然それで毎日が楽しいからいいです。お客さんがね本当に喜んでくださるし、やっぱりこうストレスなく仕事ができるのでできるだけ続けたいなと思って、この先2人がねゆっくりと過ごせればいいわけで、特にこれをっていう欲もないし、全然それで OK なんです。いらっしゃいませ。どうぞ。ラーメンセット、ラーメンのはい、セットです。はい、セット。レディーセットです。ラーメンセット。はい、いらっしゃいませ。ラーメンセットです。